こんにちは、あるいはこんばんは、霊夢なのよね。マリサだぜ。今回は鋼の錬金術師の相関図をやるのよね。映画化してるやつだな。内容は、鋼の錬金術師フルメタルアルケミストを中心にやるのね。映画は内容が少し異なるが、キャストも一緒に紹介するぜ。ゆっくりしていってね。本作の主人公、エドワード・エルリック。実写版キャストは、山田洋介が演じるのよね。基本的に明瞭快活で一般常識はわきまえているが、性格は短気でガサツ。ずる賢くて他人には容赦ないところは悪ガキそのものなのよね。二つ名は鋼の錬金術師。錬金術師として史上最年少の天才の名は伊達ではなく、几帳面で研究熱心だぜ。鋼とは彼の右腕左足がオートメールであることに由来してるぜ。続いて、エドワードの弟、アルフォンス・エルリック。実写版キャストは、水石アトムなのよね。幼少期の時、亡くなった母を生き返らせようとして兄と共に人体錬成を行うが失敗。代価として肉体の全てを真理の扉に持っていかれ失ったのよね。性格は、兄のエドと違い、素直かつ温和で心優しいぜ。錬金術師としては、エドと同様に天賦の才を持っている。当初は錬成陣を書いて錬成していたが、後に欠落していた記憶を一部取り戻し、兄と同じく錬成陣なしでの錬金術を使えるようになったぜ。エドワード・エルリック兄とアルフォンス・エルリック弟の二人の総称がエルリック兄弟なのよね。作中では、特に兄弟の敬意を知る人物がこの総称を用いることがあるぜ。続いてエルリック兄弟の母親、トリシャ・エルリック。実写版キャストは、平田薫実写映画版第一作、仲間由紀恵完結編なのよね。籍を入れておらず、事実婚といった関係にあるのよね。性格は、穏やかで非常に人当たりが良いぜ。そうした一方で芯もしっかりしており、夫がある目的で旅立っていこう、兄弟を女で一つで育てていったぜ。彼女の死が兄弟が茨の道を歩むきっかけを生み、また彼女が交わした約束が夫の失踪の鍵を握っているぜ。亡くなった理由は、流行り病。ちなみにエドが5歳の時に亡くなっているぜ。賢者の石を求め、砂漠の町へ。作中における最初の舞台なのよね。ネト教の教主、コーネロ。実写版キャストは、石丸健次郎なのよね。不完全な賢者の石のハマった指輪を使い奇跡の号を起こし、生体錬成でキメラを作り出していたのよね。戦闘力は非戦闘員がいきなり賢者の石を手にしただけなので、錬成にかまけてそれ以外をおろそかにしており江戸曰くど三流だぜ。神の御技と称したインチキ宗教でリオールの住民をたぶらかし、クーデターを起こそうとしたぜ。続いてネト教の信者、ロゼ。ロングヘアの明るい美少女で、江戸と同じアホ毛持ちなのよね。身寄りがおらず、最愛の恋人を亡くし、落胆していたところをネト教と出会い熱心な信者になるぜ。エルリック兄弟によってコーネロの悪事が暴かれると自暴自棄に陥りかけるが、江戸に立って歩け前へ進め、あんたには立派な足があるじゃないかと諭され、立ち直ったぜ。エルリック兄弟の同郷の幼馴染、ウィンディ・ロックベル。実写版キャストは、本田翼なのよね。江戸とは同い年、アルとは一歳違いで彼女が年上。兄弟にとっては、一番の心の支えと言うべき存在なのよね。オートメールの義士であり、江戸のオートメールはほとんど彼女による制作なのよね。性格は、明るくおてんば、その一方で泣き虫で新婚は優しく、喜怒哀楽がはっきりとしている素直な性分だぜ。自身の制作したオートメールに強い愛着を持っており、それゆえに修理の度に江戸が盛大に壊してくると、スパナやモンキーレンチで思いっきり叩くぜ。ウィンディの両親、ユーリとサラ。ユーリの実写版キャスト、不時期な音なのよね。両親のユーリとサラは医師で、イシュバールの内乱の折に十分意図して現地に赴いていたのよね。その時娘のウィンディは、ユーリの母に預けていたんだぜ。夫婦はイシュバール人を治療をしていたが、錯乱した男に殺害されてしまったんだぜ。イシュバールの内乱は、アメストリス軍と国家錬金術師によって、イシュバールの人間は無抵抗の。一般市民に至るまで徹底的に大量虐殺され、イシュバールの土地はそのことごとくが焦土と化したぜ。ユーリ・ロックベルの母親、ピナコ・ロックベル。実写キャストは、吹雪純なのよね。愛称はバッチャン。エルリック兄弟のふるさとである東の田舎町リゼンブールに暮らす下界検機械オートメール技師の老婦人なのよね。腕は医者技師ともに超一流であり、エドワードが人体錬成で右腕と左足を失った際にこれを治療し、また彼がオートメールを装着することを望んだ際にも執刀医を務め、専属技師としてオートメールを製作調整しているぜ。ウィンディ・ロックベルのオートメール技師の基礎を仕込んだ最初の師匠にあたるぜ。エルリック兄弟にとっても実の祖母同然であり、大切な家族の一人であるぜ。ちなみにユーリとサラは、ウィンディが8歳の時に亡くなってるぜ。エルリック兄弟の錬金術師の師匠、泉カーキス。実写版キャストは、洋画春日なのよね。ダブリスで夫と共にカーキス精肉店を営む。35歳。旧姓はハーネットなのよね。彼らに格闘技を教えたのもまた彼女である。そして二人の恐怖の象徴でもあるぜ。過去に流産してしまった子供を人体錬成で生き返らせようとして失敗し、代価として内臓をいくつか失ったことで二度と子供をなすことができない体になってしまったぜ。性格は、少々頑固なところもあるが、厳しさと優しさの両方を兼ね備えており、江戸とアルには母親のように深い愛情を持って接しているぜ。泉カーキスの夫、渋カーキス。性格は、威圧感の塊のような風貌と寡黙さゆえに、ややもとすると危険人物と間違われそうにもなるが、実際にはとてもおおらかで優しい人物なのよね。非常に見た目がいかつく、その見た目にたがわず凄まじいパワーの持ち主だぜ。大変な愛妻家で、虚弱体質の泉を常に気遣っており、妻の弟子の前だろうとお構いなしにイチャつくし、周囲の人目など一切気にせずのろけるぜ。
次は、カーキス精肉店の従業員、メイスン。店長に違わず屈強な体格のタフガイであり、明るく穏やかで常に笑顔を絶やさない好青年なのよね。エルリック兄弟が泉に弟子入りするために行った無人島でのサバイバル生活において、二人の万が一の時のために監視役として同じく島内に駐在していたぜ。賢者の意思の情報を得るためにエドワードは、軍の犬になったのよね。その直属の上司、ロイ・マスタング。実写版キャストは、ディーン・フジオカなのよね。アメストリス軍に在籍する軍人であり、階級は大佐。同時に国家錬金術師であり、関する二つ名は炎の錬金術師なのよね。エルリック兄弟の過去や経緯を知る数少ない人物の一人だぜ。1885年生まれで、年齢は29歳。非常に女好きであり、その裏で自らの思惑を周到に進める狡猾な作詞でもあるぜ。内心では現在の国を変えるという強い意志と信念を秘めて、自らがアメストリス大総統の座につき、軍の全権を掌握することを狙っている野心家だぜ。ロイ・マスタング大佐の部下、リザ・ホークアイ。実写弁キャストは、レンブス・ミサコなのよね。性格は仕事中は常に冷静沈着で、よほどのことがない限り感情を表に出さないのよね。父は錬金術師で、ロイ・マスタングの師匠だぜ。類まれな射撃の腕前を持って銃器一般を使いこなし、士官学校時代には狙撃手としてエシュバール戦線に配置されたぜ。名前と、その性格無比な狙撃から、鷹の目の異名を持つぜ。続いて、アメストリス国軍少尉のジャン・ハボックなのよね。実家は雑貨屋を経営している。常に加えタバコをしており一見勤務態度が悪く見えるのよね。また頭が悪いと本人は言っているが、それを補うだけの体力と実践能力を持つぜ。なお好みのタイプは母音な美女だぜ。次はジャン・ハボックと士官学校の同期入隊した親友のハイマンスグレダ少尉なのよね。不真面目そうな言動とは裏腹に士官学校を首席で卒業した経歴を持つ頭脳派なのよね。マスタング大佐の作望の助言役から病人の捜索など幅広い行動力で大佐をサポートするぜ。犬が苦手という意外な一面があり、同僚が子犬を拾ってきた際には青ざめた顔でも物陰に逃亡していたぜ。子犬を拾ってきた同僚、ケインジュリー総長なのよね。性格は穏やかで心優しく、部下の面倒見もいいらしいのよね。戦闘はあまり得意としていないが、特筆すべきは通信機器に関する広い知識であり、中央の無線のチャンネルを全て把握しているぜ。階級は順位、後に昇進して少尉のバトンハルマンなのよね。歩くデータバンクとあだなされるほど恐るべき記憶力を持つのよね。分野を問わずあらゆる知識を蓄えている生き字引だぜ。マスタング大佐からは、過去の事件の調査する際に、周囲に感づかれずに情報を、引き出せることから重宝されているぜ。マスタングは、中央に勤める国家錬金術師が殺された事件を受けて、部下たちと共に中央司令部に栄転するのよね。次は東方司令部に在籍していた頃の直属の上司にあたる、グラマン中将なのよね。周囲からは変人として名高い人物で、女好きで怠け者だが気前がよくどこか憎めない高校屋といった老人だぜ。実は、リザ・ホークアイ中尉の母方の祖父にあたるぜ。次は、東方司令部幹部、ニューオクテン支部勤務の白露少将。実写版キャストは、小日向文世なのよね。マスタングの栄転後、彼の後任として東方司令部に転属したのよね。マスタングが若くして大佐の地位にいることが気に入らず、任務の際に文句を言うなど器の小さい性格だぜ。実写版だと中央で、白露将軍となっており、かなりのキーパーソンになっているぜ。白露に色々のキャラが混ざって大出世したぜ。続いてロイ・マスタングの親友であり戦友のマース・ヒューズ。実写版キャストは、佐藤優太なのよね。1885年生まれ、アメストリス軍所属、階級は大尉少佐中佐なのよね。家族を溺愛しており、ところ構わず家族の写真を見せびらかしたり、娘自慢やのろけ話のために軍の回線を公然と使用するなど、極度の親バカで愛妻家だぜ。エルリック兄弟に対しても何かにつけ気にかけたり、初対面のインディを自邸に泊まらせ、娘の誕生日パーティーに誘うなど、面倒見の良い人物だぜ。国土錬成人の存在にいち早く気づき、ホムンクルスに命を狙われて殉職してしまうぜ。続いて、マース・ヒューズの妻子のグレイシア・ヒューズ妻とエリシア・ヒューズ子。グレイシアの実写版キャストは、原田夏樹なのよね。美人で気立てが良く、料理上手で優しいヒューズの自慢の家内。髪はくすんだ金髪で怒りゆえに似たショートヘアなのよね。ヒューズの殉職後もたびたび登場し、思い悩むエルリック兄弟やウィンリー・ロックベルに助言することもあったぜ。約束の日以降もエルリック兄弟とは交流があるようで兄弟が無事に元の体に戻れたことを喜び、あの人も喜んでいるわと話していたぜ。マース・ヒューズの部下で、アメストリス軍中央司令部の軍法会議所に勤務するシェスカ。もともとは、本の虫と呼ばれるほどの読書好きが高じて国立中央図書館第一文館に勤務してたのよね。一度読んだ書物の内容を全て正確に記憶できるという凄すぎる特技を持っていたことで、軍法会議所に再就職することができたぜ。ヒューズの死後は、彼の死の真相を探るマスタング大佐に協力したぜ。続いて、検視専門の鑑定医師のノックス。かつては軍医であったのよね。イシュバール戦時、上からの命令でイシュバール人を使った人体実験を行い、そんな自分にはもはや人を治す資格がないと戦後現在の職に移ったのよね。ロイとはイシュバール戦からの知り合い、長らく戦争のトラウマに苦しみ、その結果妻子とも別れてしまったぜ。言動はぶっきらぼうだが、根はいい人だぜ。次は、列車ジャック事件を解決したことで、エドワードがマスタングに見返りとして、生体錬成に詳しい錬金術師の紹介を頼んだ際に、紹介されることとなった人物。キメラの権威として有名な国家錬金術師ショータッカー。実写版は大泉洋なのよね。二つ名は低名の錬金術師なのよね。
痩せ気味でやや小柄、気弱で優しそうな顔をしており、性格も真面目で控えめなのよね。ショータッカーは、人を理解するキメラを錬成し、国家資格を取得したぜ。その後はなかなか研究成果が振るわず、翌年の査定では厳しい結果に終わり、資格剥奪の瀬戸際に立たされるぜ。エルリック兄弟に自身の研究室にある蔵書を公開し、兄弟も蔵書の閲覧と、その息抜きにタッカーの娘とペットの相手をしていたぜ。続いて、ショータッカーの娘とペットの、ニーナタッカーとアレキサンダーなのよね。ニーナは、研究に忙しい父にはあまり構ってもらえないが、大型犬のアレキサンダーを友として寂しさを紛らわしていたのよね。研究に行き詰まっていた父によってアレキサンダーと一緒に人を放すキメラの、材料にされてしまい、元の面影をなくし知能も極端に低下した生き物になるぜ。その姿のまま元に戻る術もなく、父親ともども殺害されてしまったぜ。実写映画では、少し違った内容になってたのよね。大泉洋はだいぶ頑張ってたのよね。次は、ショータッカーと人を放すキメラを殺害した男、傷の男ことしか。実写版キャストは、新田真剣佑なのよね。アメストリス国内で頻発していた国家錬金術師連続殺人事件の犯人であり、額についた大きな十字傷から傷の男と呼ばれているのよね。もともとは、アメストリス国内にあるエシュバール人の集落で武装として家族と共に暮らしていたぜ。エルリック兄弟とは、低迷の錬金術師ショータッカー氏を殺害した直後に接触。偶然エドの名前を呼んだ憲兵の声に反応し、彼らが鋼の錬金術師エドワード・エルリックだと断定し、粛清戦と襲いかかったぜ。次は、傷の男の兄であり、本名は不明。イシュバラ教の戒律に縛られず、錬金術に没頭していた研究家なのよね。錬丹術にも興味を持ち、同時に研究していた際にアメストリスの錬金術の秘密に気づくぜ。国家錬金術師の攻撃に遭い、右腕を失った瀕死の弟を救うべく、錬金術で自らの腕を移植して命を失ったぜ。二人は、イシュバラ教を崇める東部の砂漠地帯の少数民族イシュバール人なのよね。意識を取り戻し自身の腕を満たすカーは、兄の死を認識してしまい発狂。アメストリス人への憎悪を爆発させ、その場にいたアメストリス人であるロックベル夫妻を殺害してしまったのよね。次は、アメストリス国軍の最高指導者、キングブラッドレイ。実写版は、タキヒロシ。そのままのタキヒロシでもぴったりね。戦場での数々の功績から44歳の若さで大総統となり、現在の軍事国家アメストリスを築き上げた張本人なのよね。その正体は、7番目に作られた噴霧のホムンクルスラースだぜ。ただし、他のホムンクルスとは作成方法が異なり、普通の人間の体に賢者の石を注入されて適合したことによりホムンクルスとなったぜ。続いて、アメストリス国の大総統キングブラッドレイの妻、本名は不明。実写版キャストは、堀内恵子なのよね。おしゃべり好きのごくごく普通の老婦人で、夫を当変僕と言いつつも彼の身を、常に案じており、早く引退して後任に職を譲ってほしいと思っているぜ。夫の正体には、全く気づいていないぜ。続いてブラッドレイ夫婦の容姿、セリム・ブラッドレイ。実写版キャストは、寺田心なのよね。その正体は主人公らに敵対する7人のホムンクルスの一人プライド。もらわれてきた桃園の子というのは表向きの肩書きなのよね。7人兄弟のホムンクルスの中では一番初めに作られた長男であり、ギフを演じるキングブラッドレイコトラースや、他のホムンクルスたちの兄に当たるぜ。能力は、鋭利な刃物のようにも、身を縛る紐のようにも使える伸縮高難自在な影を用いて戦うぜ。次は、初登場時はマース・ヒューズ中佐の部下だったが、後に大総統護衛を務めることになった屈強な男、アレックス・ルイ・アームストロング少佐。年齢は35歳。実写版キャストは、山本浩二なのよね。国家錬金術師資格を持つ。二つ名は剛腕の錬金術師なのよね。アメストリス屈指の名門であり、長年将校を数多く輩出してきたアームストロング家の生まれだぜ。一家に代々伝わる芸術的錬金術をはじめ、様々な技能を収めた文武両道の人物だぜ。文武内でエルリック兄弟の成り行きを認知する理解者の一人であり、様々な局面で彼らに協力するぜ。アメストリス軍中央支部に在籍する軍人、マリア・ロス少尉。実写版のキャストは、夏菜。映画ではマース・ヒューズの部下として登場してたのよね。一時期エルリック兄弟の護衛を務めるのよね。悪の強いキャラクターの多い本作の中でも一般的思考を持ち合わせた人物であるが、それゆえに、心身ともに厚苦しい情感や天才気質の兄弟たちによる常識離れした。言動に終始振り回されたり、時には貧乏くじを引かされたりと、苦労が絶えないぜ。続いて、マリア・ロスと一緒にエルリック兄弟の護衛に就いた、デニー・ブロッシュ軍曹。職務には真面目だが、ノリのいい性格をした金髪の青年で、国家錬金術師であるエドから許しが出てからは、フランクな口調を用いるようになるのよね。何かと色恋沙汰の話に目ざといところがあったせいか、エドから色ボケ軍曹呼ばわりされてしまったぜ。次は、アレックスの姉、オリビエ・ミラー・アームストロング少将。実写版キャストは、栗山千明なのよね。国の最北にて、敵対国との国境沿いにまたがるブリッグズ山脈の要害。ブリッグズ要塞を守る北軍の兵士たちを束ね、その手腕からブリッグズの北壁の異名を取るのよね。弱肉強食をルールとし、徹底した実力主義を貫く一方で、軍規違反の責任を自分に被せるよう指示したり、偶然を装い部下が無事帰還できるよう取り計らったりするなど、厳しさの中にも確かな部下への思いやりを持つため、上官としては絶対の信頼を集めているぜ。名門貴族であるアームストロング家の娘で、5人兄弟の長子で長女だぜ。オリビエの部下、バッカミアタイ。熊のような巨体と、右手のオートメールという威圧感のある外見の持ち主なのよね。オートメールはもともと高性能な技師として考案されたものだが、彼はそういった普通のオートメールではないのよね。
チェーンソーが組み込まれたオートメールクロコダイルや、つま先が硬質のダイヤモンド素材でできた機械鎧マットベア G などの、戦闘用に設計開発された、オートメールを愛用しているぜ。上司であるオリビエや、部下たちからの信頼も厚いぜ。続いて、オリビエ少将の補佐官で、最大者、マイルズなのよね。内乱で殲滅対象ともなった、非差別民族イシュバールの、血をわずかながら引いているのよね。混血が進んでいるため定義の上ではイシュバール人ではないが、赤い目褐色の肌白い髪といったイシュバール人独自の、外見的特徴を色濃く持つぜ。生粋のアメストリス人であるオリビエに反発心を抱いたこともあったが、今では彼女に強い忠誠心を抱いているぜ。続いて、アームストロング家の末っ子、キャスリン・エル・アームストロングなのよね。性格は控えめでおしとやかな、いかにも名家のお嬢様といった人物なのよね。しかし趣味はピアノを少々持ち上げることと答えて実際に、片手で持ち上げてみせるなど、兄に違わず剛腕の持ち主だぜ。オリビエ・ミラー・アームストロングは、何度か東方司令部と合同演習を行ったことがあるため、マスタングたちとは面識があり、有能な人物としてホークアイやハボックに目をつけているのよね。マスタングには敵意ある言動が目立つが、有力なライバルと見ていることの裏返しでもあり、大ホムンクルスのために秘密裏に連絡を取り合うぜ。アメストリス軍は、青基調とした軍服が特徴であり、地理によって東西南北中央の5軍に分割されているぜ。初対面時にはさぞ名のある格闘家と勘違い、ついでにオリビエが上司や両親を除けば敬語で接している唯一の人物なのよね。エルトアルの父親、バン・コーエンハイム。実写版キャストは、うちの西洋なのよね。エドトアルの幼少期に突然失婚し、以後音信不通となっていた。一見すれば厳格そうな顔つきだが、その身は朗々としながらもどこか物憂げな雰囲気の紳士なのよね。つかみどころがなく近寄りがたい不思議な人物。ピナコ・ロックベルトは昔からの酒飲み仲間らしいぜ。彼の正体は古代文明クセルクセスの民の生き残りであり、バン・コーエンハイムという人物の形を取った賢者の意思そのものであるぜ。青年期には奴隷として扱われており、学も名もなく奴隷23号と呼ばれていたぜ。元は古代国家クセルクセスにて、バン・コーエンハイム奴隷23号の血液を媒介にして作られたホムンクルス。元フラスコの中の商人。現在はお父様。実写版キャストは、バン・コーエンハイムと同じうちの西洋なのよね。生まれながらに博識で、名も学ぶもない奴隷であったホーエンハイムに名前と知識を与えたぜ。ホーエンハイムは血の上では親であり、教育の上ではこのような奇妙な間柄だぜ。後にた元を明かすまではお互いに割と親愛と愛着の気持ちを持っていたぜ。続いてお父様の子供たちを紹介するのよね。色欲の名を持つホムンクルス。ラスト、実写版キャストは、松雪泰子なのよね。2番目に作られ、胸元にウロボロスの紋章を持つのよね。冷静沈着な性格で暴虐に長けるのよね。実行隊長的な役割を持ち、物語初期から登場してアメストリス各地を回り計画を遂行しているぜ。固有能力は、指先を伸縮自在の鋭利な刃に変える最強の矛だぜ。実写映画では、ショータッカーを殺害したぜ。続いて、暴食の名を持つホムンクルス。ブラトニー。実写版キャストは、内山信二なのよね。身長140センチ前後。6番目に作られ、下にウロボロスの紋章を持つのよね。のんびり屋でマイペースな性格なのよね。固有能力は、材料や質量問わずあらゆるものを無限に食べられることだぜ。知能は低く、自己判断で行動するという意思にかけ、攻撃する場合でさえも仲間の許可を待つといった受動的な面が目立つぜ。続いて、嫉妬の名を持つホムンクルス。エンディ。実写版キャストは、本郷奏太なのよね。身長150センチ台後半。4番目に作られ、左脚の太ももにウロボロスの紋章を持つのよね。感情豊かで饒舌であるが、本性は極めて残忍かつ冷酷なのよね。固有能力は、外見を自在に変えられること。人間や動物のみならず武器などの無生物にも変身したり、体の一部分だけを変化させたりすることも可能。また、大きさも自在に変化させることができるぜ。続いて、怠惰の名を持つホムンクルス。スロース。身長260グム前後。5番目に作られ、右肩の後方にウロボロスの紋章を持つのよね。非常に物臭な性格。固有能力は、超高速移動で最速のホムンクルスを名乗るぜ。続いて、強欲の名を持つホムンクルス。グリード。身長180グム前後。3番目に作られ、左手の甲にウロボロスの紋章を持つのよね。とかく欲望に忠実な性格。固有能力は、体内の炭素の結合度を変化させて肉体を構成する物質を変化させるぜ。プライド、ラスト、グリード、エンディ、スロース、グラトニー、ラース。彼らは7つの題材に相当する名が与えられており、どの媒体においても即死級の攻撃ですら一瞬にして蘇生する再生能力と、200年生きても外見が変わらないフロー調整を有するのよね。ラストがマスタングに倒された穴を埋めるために、ホムンクルスたちの思惑によって首相を果たした人物、元軍属でグレンの錬金術師の2つ名を持つ、ゾルフ・ジェイ・キンブリー。実写版キャストは、山田裕貴なのよね。自分が異常者であることを肯定しているサイコパスなのよね。警告調や新自然とした態度も、自身の異常性を包み隠すための処世術だと公言してるぜ。錬金術は、左右の手に、それぞれ月と太陽の錬成陣を刻んでおり、二つを合わせて物質に触れることで、その物質を爆弾性の物質に変換させるぜ。イシュバール殲滅戦では、上層部から賢者の意思を与えられ、その実験として傷の男の暮らしていた地区を殲滅したぜ。ホムンクルスから、スカーたちを抹殺する仕事人として派遣されたのよね。スカーと行動を共にする男。元アメストリス軍中尉かつ元炭鉱経営者の中年、よき。小柄で貧相な姿をしており、外見通りに戦闘スペックは皆無なのよね。原作では、元炭鉱経営者なので行動の地図を読むのがうまくブリップズの折衷突破に一役買ったぜ。
スカートの同行者で、錬金術研究機関に所属していた元研究員の男、ティム・マルコー。実写版キャストは、国村純なのよね。性格は気真面目でオノは、良くも悪くも一般人気質の小市民であり、脅しやハッタリをかますのは柄ではないのよね。本職は医療研究者兼生態系錬金術師であり、人体について造形が深いぜ。その才能から、アメストリス軍から賢者の医師研究の第一人者として抜擢されるぜ。実写映画では、ラストに殺されていたと思うぜ。セントラルで行き倒れていたところを良きに拾われ、スカー一行に参加した少女、メイちゃんと証明。実写版キャストは、ロン・モンローなのよね。小柄な外見だが、拳法や錬丹術の使い手で戦闘能力が高いのよね。基本的には敬語で話すのよね。一族の命運をかけ、賢者の意志を求めてアメストリスに来訪したのよね。50民族を内包する中華風の大国神の皇女。王女といえども、たくさんいるイボ兄弟の中の一人に過ぎず、扱いは悪く暮らしは貧しかったぜ。恋に恋する乙女な面も強く、当初は伝聞で知るだけの存在だったエドワード・エルリックにメロメロになり、大いに妄想を炸裂させていたぜ。実際に出会って夢破れた後には、その弟のアルフォンス・エルリックに続婚になり、いつしかミーハーなものではない本気の恋心をアルフォンスに抱くようになったぜ。新国は、50以上の民族によって成立した多民族国家であり、皇室は全ての民族の女をめとり、何十人もの王子王女を擁立するのよね。次は、新国の第10に王子に当たる少年、メイちゃんのイボアニ、リニャオ。実写版キャストは、渡辺圭介なのよね。常に笑顔で朗々としてはいるが、幼い頃から後継者争いの渦中に身を置いていたため、非常に強くて頭の回転も早いのよね。新出身者固有の気の感知能力によって多数の魂を持つホムンクルスと人間を識別できる。変身能力を持つエンディーには特に有効だったぜ。イボアニ妹のメイちゃんと違い錬丹術は使えないぜ。深刻で八桶に代々使える家系の老人でリンの護衛の一人。実写版キャストは、家系と塩なのよね。ホムンクルスの気を読むことができる。仮面をつけた白髭の老人だが、薄刃刀を使った格闘術や爆弾や煙幕、閃光弾など用いる戦闘では卓越した体術を誇るのよね。厳格かつ気に厚い性格である一方、情に流されることなく冷静に状況を判断することができる人物でもあるぜ。最後は爆偵殺の果てに致命傷を負うも、バッカニアが彼の意志を汲んで封の。背後からブラッドレイごと剣で刺し貫きブラッドレイに致命傷を与えたぜ。続いて、リニャオに使える護衛の少女、ランファン。実写版キャストは、黒島優奈なのよね。口数が少なく冷静沈着な性格だが、実は内気で恥ずかしがり屋なのよね。素顔のまま顔を見られると赤面するのよね。代々青族に使える家系に生まれ、幼い頃から新古来の武術を教え込まれて育ったぜ。そのため、生身でありながらホムンクルスと互角の戦闘能力を備えており、気を読む能力もあって忍者のような迅速で軽快な動きを得意とするぜ。ランファンは、風の孫なのよね。リニャオは、お父様に遭遇し、一度肉体が死を迎えたグリードの、新たな素体として選ばれ、グリードの意識を宿した賢者の意志を体に注入されてしまうのよね。グリードが復活する際、リンの肉体を乗っ取ったことから全ては始まったのよね。乗っ取るとはいえどリンの精神はグリードに完全に支配されておらず、グリードの精神が不安定になった際はリンの意識が表層に出てくることも、また精神世界でたびたび対話もしているぜ。死んでは気脈の流れを読み遠隔錬成を行う特殊な錬金術や、医療に特化した錬丹術が盛んに研究されており、アメストリス内における錬金術が使用不可能な区域でも錬成が行えるのが特徴なのよね。以上が鋼の錬金術師の主要キャラの相関図なのよね。最後まで見てくれてありがとうなのよね。チャンネル登録と高評価とコメントよろしくだぜ。